はい、台湾クーヘンです。庄司不動産が目印なんですね。今、足立区谷中に来ております。これ北綾瀬駅に近くにありますね。ここはね、勝負沼公園という場所に、私訪れております。あいにくですね、今日は土砂降りのですね、中で撮影になっちゃってるんですけども、勝負が綺麗に咲き誇る公園ということでですね、ちょっと私ちょっとね来ました。どんな感じかですね、ちょっと歩いて散策したいと思います。ちょっとね、あいにくのね、もう本当に本格的な雨が降っちゃってるんで、かなりですね、ちょっとその道のりは険しい、厳しいと思いますけども、ちょっと見ていけたらいいかなと思って来ました。まあ、こんな感じ。ちょっと今は何にも、今見頃って書いてありますけどね、本当かな。ちょっとこっち行くわ。ちょっとですね、アジサイも咲いてる形ですけども、まだこれからなのかな。古希の色、長いなんとか紫、まあこういう感じでですね、色はずらーっと並んでますけども、ちょっと枯れちゃってますね、大体が。もうピーク過ぎちゃってますね、これ。残念ながら。あ、でもここら辺がこのピークは過ぎてないのもちらほらちょっとあるんで、ちょっと見て歩きたいと思いますけども、ああもう枯れちゃってますね、残念ながら。ちょっと皆さんにですね、いいとこだけ見せます。ここら辺はですね、ちょっと綺麗に咲いてますかね、こういう感じですね。雨降ってるからね、またこれ降るじゃないですか。またこういう感じで、ちょっと見せましょうかね。今しかね、今日しか来れないのでね、ずらーっと、なんとかなんとかこういろいろ皆さんですね、この近場の花もなかなかいいじゃないですか。はい、まあちょっとですね、向こうの方に行きましょうか。ちょっと残念ですね、もうちょい早く行ってれば。もうやっぱりね、やっぱりね、リーマンなんでちょっと休みをですね、本当に思った通りに、まあ、やっぱりね、その取れないので、ああね、自由人という感じではないのでね、どうしてもちょっとその予定、こうやってね、花の咲く予定の時休めないので、なかなかちょっと予定は組めないですけども、この花の通りですね。でもまあ、いいじゃないですか。前はね、全く雨が降ってるじゃなくてですね、当時はもう、なんだろう、冬来たことはありますけどね、あやめ。ちょっとね、時すでに遅しって感じですね、本当。その言葉が合いますね。
こういう感じで、ちょっと時すでに遅しですね。その言葉がもう完全に合う映像でございます。あ、でもこれは綺麗だな、この椿。これはいいね。これサムネにしようかな。これサムネかな。サムネ候補に上げてきます。なかなかいいじゃないですか。こんな感じですね。こんな感じですけどね。ちょっとばっかりね。それかこっちの方の。霧ヶ島の後ろ。まあ、綺麗ですかね。ちょっとまあ残念ですけども、まあちょっとなんかちょっと終わりの感じを見られて、まあこれはこれでちょっと良かったかなという感想ですね。あ、水車ですね。水車が回っております。稼働してますね、水車が。千代田線入線しましたね。ここが一番かな。私ね、ちょっと休みがね、取れないからね、今日しか。しょうがないんですよ。ちょっとね、もうちょい皆さんにですね、ちょっと拡大して、ちょっと見せられたらと思います。もうちょいあっちから回っていきますか。時刻が、出入り口。あ、カモがいる。カモの子供だ。ほら、カルガモ。ちょっと待ってね、一回切るもん。ちょっとですね、最後ちょっとエンディングにしたいと思いますけども、残念ながらですね、ちょっと私が来たのはですね、ちょっと遅かりしっていう感じだったんですけども、まあちょっとですね、いろいろカルガモの親子にも出会いましたし、楽しくですね、楽しくというか、見れてよかったなぁと思っております。はい、でここは今ですね、一番咲いてるところのエリアになるので、ちょっとデカデカと映して終わりたいと思います。はい、こんな感じですね。はい、ぜひまた今度はですね、本当この季節のですね、ちょうどいい時にちょっと行きたいと思います。はい、どうもありがとうございました。これはですね、勝負沼公園です。